私はこの横浜に生まれ育ち、世界に開かれた港を持つ歴史あるこの地域に暮らす中で、市民力というものをもっともっと信じていきたい、広げていきたい。ありがとうございます。神奈川ネットワーク運動の皆さんが自治体議会に女性の声、生活者の声をしっかりと気づいてきたように、国も変えなければならないんです。大きな議会ほど改革が進んでいない、国民の声を受け止める、その役割を果たす議員が本当に脆弱になっています。生活を知らないどころか、戦争を知らないどころか、本当に政治のありよう、政治のあるべき姿を知らない議員が多くなっている。私は東京都議会3期10年、そして参議院に送っていただいて6年間、地域で政治の支援を求める人たちの声をしっかりと集める政治、神奈川ネットワーク運動や、また東京でも女性たちが立ち上げた生活者政治と関わりながらやってまいりました。ぜひ今度の参議院の選挙で、今皆さんの声に耳を塞いでいる安倍首相に嫌というほど国民の声を聞かせなくてはなりません。誰も戦争を望んでいない、この国を今まで通り平和憲法の下でしっかりと子どもたちに受け継いでいけるように、原発事故の教訓を生かして原発ゼロ社会をしっかりと作っていくこと、そして今子どもたちが経済困窮の中で暮らすことで、例えば小さい時にいろいろなつまずき、学習につまずき、そして友達との関係が壊れる、いろいろな困難に出会います。しかしそこで政治の役割は、一人一人の子どもたちの人格をしっかりと育てる、そうした子どもの最善の利益をしっかりと保障していく、そういう政治ではないでしょうか。長らく自民党政権では、国際条約は国にとっての内政干渉といって、特に子どもの権利条約などは国の法律を一本も変えずにこれまでやってきています。国連の子ども人権委員会への報告も、省庁がやった施策を集めてそれを出すだけ。大きないじめ問題や不登校の問題や子どもたちのさまざまな困難が国連の人権委員会には NGO によってそれが報告されているのに、政府としてはそこにはしかるべき手が打ってある、そんなふうな報告で締めくくられています。私は参議院に送っていただき、この子どもの権利条約にのっとったチルドレンファーストのこの子ども環境を作っていくことを自分の使命と感じています。私の思いを皆さんの思いとつなげ、貧困対策にも今困っている子どもだけでなく、その子どもを育てている家庭周辺の大人たち、そうした方々へしっかりと支援をしていくこと、どうでしょうか。安倍首相が今年度の予算、子どもの貧困対策をしっかりとやると言っていながら、実は中身については民間任せにしていること、子どもの未来基金という、応援未来基金という、そうした基金を作り、2億円の広告費を使ってこの基金を宣伝しましたが、民間から集まったのがわずか2000万円です。政府がしっかりと予算をつける。例えば3食のご飯が食べられない子どもたち、あるいは夜もまた朝も一人でご飯を食べる、あるいはご飯が食べられない子どもたち、これが先進国日本の
本当の姿だとしたら、政府がやらなければならないのは、しっかりとその子どもたち一人一人に直接届く支援なのではないでしょうか。あと3分です。学校の給食が唯一のまともな食事だという子どもたちがいます。夏休みを過ぎて学校に行くとき、体重が減っているという子どもたちがいます。そして私たちのこの国で若者たちもそうした社会的な弱者に貶められてしまっている。仕事を探そうにも学校を卒業できなかった、途中で学業が止まってしまっていい仕事が見つからない、あるいはどうでしょうか、資格を取りたくてもその資格を取るためのお金が足りない。特に今児童養護施設、こうしたところに子どもたちが虐待や親と一緒に暮らせないということでたくさんの子どもたちが入り、そして施設で成長しています。自立をする時の元になる資金がない。私、大河原雅子は参議院でこの子ども手当の議論をするときに一番必要としているこうした児童養護施設の子どもたちが自立をする際にしっかりと自分の自立資金として子ども手当が使えるように、施設の長が代わって一人一人にこの資金を貯めていける、そうしたことを実現いたしました。しかしこれでも十分ではありません。実はこうした困難な中で自立を図ろうとしても、再び親が生活保護を受ける、こういうことになったとき、この子ども手当を収入として考える、これが政府の本当にお役所仕事と言わざるを得ません。大変根本的な解決にならない差別だと私は思います。子どもたちに直接届く児童手当や、あるいは児童扶養手当の増額、そして医療や教育にかかるお金を国が大きくしっかりと負担をして育てる若いお父さんやお母さんを支えていくこと、こうした安心を作り出すことが一人一人若い時代に支援されてこそ、その先の安心を生み出し、政府にとっても後々の負担が軽くなる、こうしたことがしっかりと調査によっても報告されております。どうぞ全世界、全世代に対応できる社会保障の見直しをする、私をもう一度国政に送っていただく、そのためにも私、大河原雅子の声お聞きいただき、そして活動にご注目をいただき、支えていただけますよう重ねてお願いを申し上げまして、今日の横浜駅頭でのお訴えとさせていただきます。ご清聴いただきましてありがとうございました。